はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。クソデッキ製造工場へようこそ。さあ本日なんですが、史上最強のコンボをね、皆さんにお見舞いしていきたいと思いまして、デッキを作ってみました。チェンジラフアマゾネスの剣士コンボというコンボを皆さんご存知でしょうか。存じ上げねえよみたいな方も多いと思うんですけども、このエンタメイトチェンジラフ、これどこだっけ、あのタクデールイベントか、これで入手できるようになったカードで、まあちょっとデッキ作るの遅くなっちゃったんですけど、まあ新パックしちゃったから、このモンスターどういう効果持ってるかっていうと、あのね、かなりうざい効果持ってるんですよね。自分のモンスター1体が戦闘で破壊された時、このカードを破壊して、その戦闘で破壊されたモンスターを攻撃表示で特殊召喚すると。で、この効果で特殊召喚したモンスターはこのターン戦闘では破壊されないって書いてあるんですよね。で、この効果はもちろん相手なんでも使えるんですけど、この自分のモンスターを自爆特攻するようなデッキとすげえ相性がいいんですよ。で、もうどうしても俺やりたいことがあって、そのアマゾネスの剣士で特攻して、チェンジラフで、の効果使って、もう一回アマゾネスの剣士で特攻するっていう、一ターン2アマゾネスの剣士っていう、特攻をやりたいんですよね。これがしたくて、このデッキ組んできました。はい。クソデッキです。で、どうやってやっていくかっていうと、まあ、アマゾネスの剣士をまず場に出さないといけないんで、場に出す方法としては、まあ、アマゾネスの剣士ってアマゾネスモンスターなんで、一応、なんかその、アマゾネスギミックで出せるっちゃ出せるんですけど、あれ守備表示出てくるし、なんかあんま強くないんですよね。なんで、今日はね、同胞の絆っていう最強のカードをね、使って展開していこうかなと思ってます。これは種族と、属性とレベルが同じモンスター、レベル4以下のね、やつを対象にとって、そいつと同じやつパペって出せるっていうね、2体ぐらい、パペって出せるっていうカードなんですよ。で、これで、アマゾネスの剣士と、なんかジャスティスブリンガーとか、あと異次元の戦士、DD アサイラントあたりを出してきて、で、次のターンにディスティニードローしてコンボパーツを引いてきて、チェンジラフとかね、サイクロンとかなんか、こういう系のカードを引いてきて、で、ぶん殴っていくっていうデッキですね。はい。以上です。はい。以上。マジで以上。地属性戦士出して、同胞の絆打って、次のターンディスティニードローしてぶん殴る。以上。デュエル。スタンバイ。さあ、お相手の方。ハンドはちょっと強いですね。ハンドはちょい強。ジャスティス・プリンガー。ジャスティス・プリンガーは結局ね、強いんですよ。やっぱり。やっぱりこのモンスターは最強。アサイラント。アサイラントいっか。はい。モンスターを特殊。はい。分断あるときは強気の攻撃表示。意外と分断決まるんですよね。意外と。なんかジャスティスブリンガーで特殊召喚効果無効にできるんで、結構モンスターは残るんですよね。自分のモンスターは結構意外と除去されないんで、まあサイクロンとか普通に分断の壁に打たれたら割とまあ辛いっちゃ辛いですけど、意外とモンスターは残るので、まあ残ったモンスターにぶん殴ってくるんで大体ね。でジャスティスブリンガーうざいから大体ジャスティスブリンガーぶん殴ってくるんですよ相手。そこで分断の壁で返り討ちにするっていうね。まあドンジュでもいいけど、どっちか。だってこのね、この3名は結構強いんですよね意外とね。はい、ドローまでめっちゃ時間かかるね。やっぱり相変わらず、相変わらずドローまでめちゃくちゃ時間がかかるゲームだな。手札から、はい、速攻発動。あ、それはいいわ。それはいい。そっちはいい。そっちはいい。そっちだったら全然いい。モンスターを召喚。はい、モリトいいよ。モリト全然いいよ。モリトは全然いい。モリットで、召喚成功時チューナーを出せれますよの効果。はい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 、いいよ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 。青木のモリットの効果も発動していく。太鼓を持ち送って、ブルーアイズ、あ、白き霊竜でも別にいいよ。はい、聖眼ね、オッケー。聖眼全然いい、全然いい、全然いい。剣士もある。すごいな、ハンドめっちゃ強いじゃん。で霊竜かな、進化しないんだ。はいはい、白き霊竜ね。あ、オッケー。で霊竜効果発動をする。それは普通にジャスティスブリンガーでジャスティスって言って攻撃する。ジャスティス効果発動。バリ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 、はい、殴ってきてください。殴ってください。殴ってください。攻撃してください。力の差を思い知らせてやる。あ、来た。おい、俺がな、俺が力の差を任してやるよ。力の差を思い知らせてやる。やはり分断の壁っていうカードは最強ですね。こんなに強いカードデュエルリンクスにあったんですね。知りませんでした。結局分断強いんだよな。太鼓の知らしいよ。でブルーアイズ出るんでしょ、どうせ。俺ディスティリトロなんだよな、次スキル。はい、いいよ。はい、聖眼ね、オッケー。
俺は負けない。スキル発動ディステリーだろ。これ何持ってきて勝てんのこれ。チェーンデラクはドンジュあるか。ドンジュあるな。ドンジュあるぞ。ドンジュで分かったわ。ドンジュ引いて、アマケン、アマケンの盾に下げるわ。ダメして、ダメしていいっすか自分。えいえいやプロデッキ最強でした。ではさあお相手の方社長ですね、よろしくお願いします。ティール3倍社長のスキル、あ、20? 27枚わかんねえな。社長のね、あの契約手形の先延ばしっていう最強スキルね。あれ先延ばしじゃなくてね、あの踏み倒しに変えた方がいいよ。名前、スキルの名前、あれ先延ばしじゃなくて踏み倒しなんで、あれスキルの名前間違ってるんで、あれ変えた方がいいですね。ここコナミに行ってます。ドンジュ、なるほど。とりあえずジャスティスブリンガーか。とりあえずジャスティスブリンガー。アサイナというのよかったら、いや、そのトラップカードなんだ。サンダーブレイク。まあしょうがないね。サンダーブレイクはしょうがない。ダイーザ、すげえカード入ってる。ダイーザ、あれかな、金の城で契約手形踏み倒してダイーザ、あのドヤ顔で降臨させてぶん殴ってくるデッキですかね。そんな気がしますね。はい、カード1枚セット。あ、レイトリドネタいいでしょう。あーってことはこれショーメイルの金の城デッキっぽいな。あの多分ね、運命力が足りなくて金の城が引けてないシュロンベルクの金の城大座でいきたいと思います。契約手形の先延ばしも入ってるかもしれない。契約手形の先延ばしもしてくるタイプのシュロンベルクの金の城デッキやと読んだ俺は。なにーなにーくっそ、分断の壁あるんで、まあ、死にはしないと思いますね多分。なんなら多分ダメージ調整ができてディスティニードローができる可能性が少し高まった。あ、ワイワイじゃん、いいでしょう。ワイワイしてくるやつね。はいはい。で、4-2でシンクロ召喚。そのまま殴ってくる。そのまんま殴るの結構あるね、相手的には。ああ、シンクロしない。はい、レッドライジング、いいでしょう。レッドライジング、ドラゴン。で、レッドライジングドラゴン効果発動。墓地から中南モンスター一体を創生することができる。レッドライジングドラゴンの効果によって、特殊召喚に成功した場合、ライフポイントを回復することができるフィールド上のモンスター一体を選択し、そのモンスターの攻撃力分のライフを。はい、統治法。で、レベル6のレッドライジングドラゴンにレベル2の、レッドリゾネーターをチューニングし8シンクロ、ダークエンドドラゴン、レッドデーモンズドラゴンなどなどいろいろいますね。はいはい、レッドデーモンズきました、いいでしょう。レッドデーモンズこれぶん殴ってくるのかな。ぶん殴ってくれるんだったら結構それはそれでありなんだけどね、結構。あ、オーケー。はいはい、いた。これディスティニードローできたの結構でかいよ。ディスティニードローさせたのはプレミでは分からせまーす。はい、分からせまーす。はい、分からせまーす。はい、アマゾネスの禁止召喚。チェーン、エンタメイトチェンジラフを発動。バトルフェイズ、一回アマゾネスの禁止で特攻。1500ダメージ。チェンジラフの効果発動。このカードを破壊すると、アマゾネスの剣士が蘇る。ダメしていいっすか。ドンジュ発動。えいやうぜえ、このデッキうぜえ。対戦ありがとうございました。さあお相手の方、ゾウのうんちくん、よろしくお願いします。デュエル3倍。ゾウのうんちくん、ゾウのうんちくん、なんだこれ。デッキ通常ゾウのうちはデッキ何、全然わかんない。エクストラなし、なんだこいつ、誰やこいつ、なやこのデッキ。ミカドか、帝王の闘志使うタイプのデッキ。今エクストラデッキ使わないデッキあんまないですからね。ドンジュ、これ守備力ゼロのやつには打てないんですよね。あっ
対人戦周回するのやめてもらっていいですか。